そして一心飲薬者でも結構仕事がありまして、毎日忙しくて一日出かけるときには3冊台本持って、午前中本番、午後から別の撮影のリハーサルって出ずっぱりじゃないかと出演料の多さに驚き、これ誰か1クッション2クッションあって役を聞き間違えてると思って台本を返したぐらいですからと、自分の聞いていた役は間違いと思ったほどという、単価は安くても本数こなすと脇役がゆえにいろんな作品に出演することができ、それなりに稼いでいたと語った。2006年に公開された武士の一分では主人公、三村新之丞、木村拓哉に仕える徳平を演じ、日本アカデミー賞最優秀助演男優賞を受賞。ただ、この作品は台本をいただいて、この役だって読んでみると、